佐竹下敦史です、先日ね、どうもありがとうございます、先日ね、黒沢楽器店さんでね購入しました接点復活剤ダダーン。これポイントクリーナーですかね、ポイントクリーナー、ポイントクリーナー、接点復活だからポイントクリーナーですかね、黒沢楽器店のね、素晴らしい、ギターのメンテナンスをしてくれる市川さんおすすめの一品ポイントクリーナー。やっぱりね、こういうね、こういうこれプラグ、プラグって言わないのかな、シールドのプラグ、これ近いうちにナック藤原氏と一緒にね秋葉原に行く予定になってるんですけど、まあちょっとナックさんのね、が時間があったら行きたいと思ってますが、この接点復活剤、これ実際にねちょっとこれ使ってみましょう。ギタープレイヤーたるもの、この接点復活剤はちゃんとこの細いねノズルがついてますよ。これでもちゃんと近くにティッシュを必ず用意しておきましょうね。ティッシュをでこれでおブーだってシュッ、あ本当だ、これでウォーン、グイグイグイ、お綺麗になった、すごいすごいすごい、おおすごいピカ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 ですよ。これはこれだけで音質アップかもしれないですね。ちょっと弾いてみましょうか。よっと、刺さる時の感覚から違う、サクッと入りますよ、サクッと。これでちょっとどうかな、よいしょ、どうかな、どう、変わりましたね。まあね、電気でね音出してるんでこれ違うかもしれないですね。これ黒沢楽器店、ギブソンのねコーナーで購入しましたポイントクリーナー、細かい型番なんかねこちらの方にテロップ出ると思いますけど、おすすめの一品です。それではかっこいいギタリスト竹下敦史でした。 See you soon。